アミュプラザ博多へご来店くださいまして誠にありがとうございます。お車でお越しのお客様に駐車場サービスのご案内です。アミュプラザ博多、アミュエスト、博多デイトス、デイトスアネックスでは合計3000円以上お買い上げのお客様には1時間分の、合計1万円以上お買い上げのお客様には2時間分の駐車場サービスを行っております。対象駐車場など詳しくはインフォメーションまたは各店舗へお尋ねください。